Konbanwa watashi no namae wa Furisa Rerono Wikasutoria desu. Furisa to yubarete imasu. Ichiban Shigoto no keiken ga arimasu ka? Sumimasen sacho sama. Shigoto no keiken ga mada arimasen. Demo watashi wa 3 年間ぐらい父のトウモロコシ畑で手伝います。農業の経験がありますか？はい、あります。2023年から今まで父のトウモロコシ畑で手伝います。だから経験があります。大変なことは何ですか？収穫するとき、トウモロコシを運ぶしていますから。だから大変です。50kg 以上トウモロコシを運びます。だから大変なことです。収穫仕方はどうですか？まず、トウモロコシを取って、トウモロコシを箱に入れて、トウモロコシを箱にいっぱいになったら、トウモロコシを持って帰ります。日本に行くとき、両親はどうですか？両親は賛成しまいました。母は日本で仕事のとき気をつけて、そしてお祈りを忘れないでくださいと思います。日本に行く目的は何ですか？日本で働いてお金を貯金して日本の農業を学びたいです。例えばトラクターとかコンバインなどがあります。そしてインドネシア帰ってから畑を買って農業の店を建てたいです。どのくらい日本で働きたいですか？5年間以上日本で働きたいです。車運転するときいつですか？毎日母を市場にされていてケトラで豆腐を売ります。インドネシアではゴミ箱を分けますか？インドネシアもゴミを分けました。例えば食べ除き箱とプラスチック箱を分けます。どんな車運転するですか？ケトラで運転します。どうやって日本語を勉強しますか？学校で先生と友達と会話を練習します。そして文法と漢字と覚えて、そして家で友達と会話を練習します。そしてアニメを見ます。どうして日本で働きたいですか？日本で働いてお金を貯金して日本の農業を学びたいです。例えばコンバインとかケトラなどが学びたいです。そしてインドネシア帰ってから畑を買って農業の店を建てたいです。なぜ日本へ選びますか？日本でたくさん文化があります。例えば
Tatoeba Tatoeba Hanami Toka Hanami Toka Matsuri desu. Soste Nihon no Tabemono Tabemitai desu. Shitsumon ga arimasu ka? Hai arimasu. Sacho sama no kaisade ichiban isogashi wa nangatsu desu ka? Watashi kara ichu desu. Shitsuru shimasu.